くしゃみ出そう。出そうだけど出ない。そう、それがくしゃみ。ああ。出ない時が一番イライラする。だけど出した時が気持ちいい。この気持ち分かってくれる人いるはず。くしゃみ出そうで出ない時ってさ、イライラしないのかなみんな。イライラするんだよな、俺。こんだけ鼻に来てんのに、なんでこいつは、このくしゃみが、この気持ちが引いていくのってなるんだよね。思わせぶりの態度してきて、なんかあっという間にこっちが、出しちゃいますみたいな。くしゃみいけちゃいますっていうさ、その気になって、よし、出そうっていう体勢になったところでさ、やっぱやめときますつっていなくなるんだよね。思わせぶりな態度していなくなっていく、こいつはね、マジでこのくしゃみ現象はね、イライラ度で言うとね、一発目でもうマックスに近いね。